歌は明治の頃、かすりの機織り歌として歌われていました。筑後なまりが面白く、即興的な歌でお座敷歌としても歌われました。昭和32年、この曲に現在の形の振り付けをされたのが花柳菅春さんです。昭和47年に始まった久留米水の祭典で、婦人会の人々により踊り始められ、さらに夜のそろばん総踊りとして広がりを見せ始めました。その後、そろばん踊りはサンバ調とレゲエ調のアレンジが加わり、若い踊り連の参加で大きな盛り上がりを示しています。踊りの輪はさらに大きく躍動的に動き出すことでしょう。その主役はあなたです。